皆さんこんにちは。今日は掃除についてお話しします。週末、私は朝早く起きて掃除の準備をしました。まず、エプロンをしてリビングの掃除を始めました。ソファーの周りを片付け、クッションやブランケットを整えました。床に落ちているジュースのこぼれたところやお菓子のカスを布巾で拭きました。床にほこりが溜まっていたので、掃除機をかけたり、ほうきで掃いたりしました。家具もほこりがついていたので、家具を磨き、テーブルや棚も台布巾で丁寧に拭きました。窓ガラスやカーテンも軽く拭き、部屋全体が明るくなるようにしました。掃除をすると部屋がきれいになり、気持ちもすっきりしました。次に洗濯物の処理をしました。洗濯物が溜まっていたので、水を汲み、洗濯用洗剤を入れて洗濯機を回しました。洗濯物が湿っているときは、軽く絞って干しました。干した後、洗濯物が乾いたら、服やタオルを畳んで、物置やタンスにしまいました。ワイシャツやスーツにはアイロンをかけ、シワを伸ばしました。ウールのセーターやジーンズも注意して扱いました。こうして洗濯物を整理すると部屋が整理され清潔な空間になりました。午前中の掃除が終わった後、少し休憩をしました。お茶やジュースを飲みながら掃除の進み具合を確認しました。休憩の後、キッチンの掃除を始めました。電子レンジやガスレンジの周りをきれいに拭き、シンクや蛇口も洗剤で磨きました。調理器具やまな板も洗い、食器も布巾で拭いて食器棚に戻しました。生ゴミや燃えるゴミ、燃えないゴミを分けて捨てました。ゴミを分けるのは少し面倒でしたが、正しく分別することで家が快適になりました。昼食の後、午後は部屋の細かい部分を掃除しました。絨毯やカーペットに溜まったほこりを掃除機で吸い、必要なら床を拭きました。家具の下や棚の上も丁寧に掃除しました。窓ガラスや網戸、雨戸も拭き、日当たりが良くなるようにしました。また、ソファーやテーブルの配置を少し変えて、部屋が広く使えるようにしました。掃除の細かい部分まで行うことで、部屋全体が整理され、生活しやすくなりました。午後の後半には、家族と一緒に掃除の確認をしました。部屋の片付けが終わったら、リビングで少し休憩して、
気持ちを落ち着けました。掃除をした部屋は明るく、空気もきれいで、家族みんなが快適に過ごせました。午後の休憩では、掃除の成果を確認し、次回はここをもっときれいにしようと考えました。夕方には、再び、キッチンや部屋の片付けを行いました。電子レンジやガスレンジの内部も軽く掃除し、調味料や食器の整理もしました。冷蔵庫の中も整理し、古い食品や使わないものを取り除きました。床や家具の隅もチェックして、ほこりや小さなゴミを取り除きました。スリッパや雑誌、タオルなども整理して、家全体がすっきりと整いました。夜には洗濯物を取り込み、服を片付けました。ワイシャツやスーツにはアイロンをかけ、タオルや服はきれいに畳んで収納しました。こうして洗濯物も整理されると、次の週もスムーズに生活できました。掃除や整理が終わった部屋は明るく清潔で、家族全員が快適に過ごせました。週末の大掃除は長くて大変でしたが、家がきれいになると気持ちも明るくなり、ストレスも減りました。掃除を習慣にすることで、部屋は常に整理され、生活が快適になりました。掃除を丁寧に行うことで、家具や床、家電も長持ちし、家全体の管理がしやすくなりました。掃除が終わった後、家族みんなでリビングに集まり、お茶を飲みながら清潔で整った部屋を楽しみました。週末の掃除は大変でしたが、終わった後の達成感ときれいになった家を見る喜びはとても大きかったです。こうして毎週末に掃除を続けることで家全体が整い、家族全員が健康で快適に過ごせました。掃除は単なる片付けではなく、家族や自分の生活を見直す時間でもありました。部屋がきれいで整っていると、気持ちも落ち着き、生活全体が快適になりました。週末の掃除は、家を清潔に保つだけでなく、家族の幸せや健康にもつながる大切な習慣でした。皆さんこんにちは。今日は掃除についてお話しします。週末、私は朝早く起きて掃除の準備をしました。まず、エプロンをしてリビングの掃除を始めました。ソファーの周りを片付け、クッションやブランケットを整えました。床に落ちているジュースのこぼれたところやお菓子のカスを布巾で拭きました。床にほこりが溜まっていたので、
掃除機をかけたり、ほうきで掃いたりしました。家具もほこりがついていたので、家具を磨き、テーブルや棚も台布巾で丁寧に拭きました。窓ガラスやカーテンも軽く拭き、部屋全体が明るくなるようにしました。掃除をすると部屋がきれいになり、気持ちもすっきりしました。次に洗濯物の処理をしました。洗濯物が溜まっていたので、水を汲み、洗濯用洗剤を入れて洗濯機を回しました。洗濯物が湿っているときは、軽く絞って干しました。干した後、洗濯物が乾いたら、服やタオルを畳んで、物置やタンスにしまいました。ワイシャツやスーツにはアイロンをかけ、シワを伸ばしました。ウールのセーターやジーンズも注意して扱いました。こうして洗濯物を整理すると、部屋が整理され、清潔な空間になりました。午前中の掃除が終わった後、少し休憩をしました。お茶やジュースを飲みながら、掃除の進み具合を確認しました。休憩の後、キッチンの掃除を始めました。電子レンジやガスレンジの周りをきれいに拭き、シンクや蛇口も洗剤で磨きました。調理器具やまな板も洗い、食器も布巾で拭いて食器棚に戻しました。生ゴミや燃えるゴミ、燃えないゴミを分けて捨てました。ゴミを分けるのは少し面倒でしたが、正しく分別することで家が快適になりました。昼食の後、午後は部屋の細かい部分を掃除しました。絨毯やカーペットに溜まったほこりを掃除機で吸い、必要なら床を拭きました。家具の下や棚の上も丁寧に掃除しました。窓ガラスや網戸、雨戸も拭き、日当たりが良くなるようにしました。また、ソファーやテーブルの配置を少し変えて、部屋が広く使えるようにしました。掃除の細かい部分まで行うことで、部屋全体が整理され、生活しやすくなりました。午後の後半には、家族と一緒に掃除の確認をしました。部屋の片付けが終わったら、リビングで少し休憩して気持ちを落ち着けました。掃除をした部屋は明るく空気もきれいで、家族みんなが快適に過ごせました。午後の休憩では掃除の成果を確認し、次回はここをもっときれいにしようと考えました。夕方には再びキッチンや部屋の片付けを行いました。電子レンジやガスレンジの内部も軽く掃除し、調味料や食器の整理もしました。
冷蔵庫の中も整理し、古い食品や使わないものを取り除きました。床や家具の隅もチェックして、ほこりや小さなゴミを取り除きました。スリッパや雑誌、タオルなども整理して、家全体がすっきりと整いました。夜には洗濯物を取り込み、服を片付けました。ワイシャツやスーツにはアイロンをかけ、タオルや服はきれいに畳んで収納しました。こうして洗濯物も整理されると、次の週もスムーズに生活できました。掃除や整理が終わった部屋は明るく清潔で、家族全員が快適に過ごせました。週末の大掃除は長くて大変でしたが、家がきれいになると気持ちも明るくなり、ストレスも減りました。掃除を習慣にすることで、部屋は常に整理され、生活が快適になりました。掃除を丁寧に行うことで、家具や床、家電も長持ちし、家全体の管理がしやすくなりました。掃除が終わった後、家族みんなでリビングに集まり、お茶を飲みながら清潔で整った部屋を楽しみました。週末の掃除は大変でしたが、終わった後の達成感ときれいになった家を見る喜びはとても大きかったです。こうして毎週末に掃除を続けることで家全体が整い、家族全員が健康で快適に過ごせました。掃除は単なる片付けではなく、家族や自分の生活を見直す時間でもありました。部屋がきれいで整っていると、気持ちも落ち着き、生活全体が快適になりました。週末の掃除は、家を清潔に保つだけでなく、家族の幸せや健康にもつながる大切な習慣でした。